じっと見つめているようですが、はい、いいキックでしたね。今シーズンツアー初優勝ましたね。まあ、狙いはこの辺りだったと思うんですけど、はい、にしてもちょっとつま先下がりと合わせて少しこう突っ込むような形になりましたかね。ここからぐっと左に、うん、アンジュレーション聞いていてね、カットチックスの形のグリーンが非常に多いんですけど、まあでも9月の大会で1勝という小祝です。この人も黄金世代の一人、サマンサ・タバサレディースです。昨年もこの大会9位タイに入っていますね。このまま14で止まってしまうと、はい、このまま14で止まってしまうと、はい